折見サンガの作り方。ダイソーさんでネオンカラーの毛糸を購入しました。こちらを使って作ります。カラー糸180センチ1本、中心糸60センチ2本使います。25センチメートルほど残し、編み始めを結びます。テープで固定します。カラー毛糸をゴム通し針に通します。針に通しておいた方が編みやすいですよ。中心の糸2本にカラー糸を折り込んでいきます。左から右へ、次は右から左へ、編み目を整えます。この工程を編み終わりまで繰り返します。手に結んで、出来上がり。